おはようございます。釣り子 TV です。今日はこれ、デロリン。ジャッカルの新しく出たあのドリフトクラブってね、カニ型のワームなんですけども、これをねちょっとここで投げてみたいっていう場所があって持ってきてみました。じゃあね、早速やってみます。これジャッカルのドリフトクラブ、なんかね騒がに流されてきそうなポイントなんで、これをちょっとノーシンカーでやってみようかなと。そことかさ、これは流れてきちゃうでしょうみたいなね、こういうとこ、カニが流されてきたーって、カニがよー、泣かされてきたよーって、ふわふわさしたら食わないかな。あ、食わない。まさか、魚いる。おー、食った。騒がりパターン。おー、こんなとこに行った。でもカニ流されんのってこういうとこだよね。はい、ジャッカルのドリフトクラブね、え、騒がりパターン来たよ。おー、こんな感じでね。いやー、びっくりした。こんなところで流れの中にドリフトさせたらカニ食いバス来ましたよ。いやー、びっくりした。じゃあね、小さいんで逃がしてあげます。イエーイ。でタックルなんですけど、ベルサートの67ミディアムライトにグラビアスハイギアモデルの組み合わせ、P ラインにね20ポンドリーダーというね感じの、こんなセッティングで、ちょっと大きめのマス張りがなかったんで、これこんな感じのスピナーベイトのトレーラーフック、フッ素加工のもの、これをねこんな感じで真ん中から刺してね、えこんな感じで、いやー、いたねいたね、入れたらそこ食ったよ。どうしよう、もう一回流してみる。サワガニが流されてきましたよ。ねえ、サワガニです。うわ、まだいた。よし、2匹目、すげえすげえ、騒がりパターンだ。やったー、細っ、渓流の魚みたいなのが釣れました。いやー、ドリフトクラブの騒がりパターン、こんな感じのタックルで2匹釣れたから成立ですよね。パターンですよね、これ。騒が
ザニグイですよ。いやー綺麗、なんか渓流魚みたいなブラックバス。2匹いたら3匹目いんのかな。じゃあ引き続き、こんな感じでドリフトクラブ絶好調2匹目イエーイ。タックルは引き続き、ベルサートの 67ML にグラビアスハイギアモデルで、今もねなんかちょっと魚食ったんじゃないかななんて見えたんで、あのハイギアモデルなんでねスパーンって合わせられたんですけど、いやドリフトクラブね面白いね。ここね静かにやればもう一匹ぐらい出んじゃない。クモの巣あってっから今日誰も打ってないよこれ多分。見えないかなバック。あいる、まだいる、まだいる、まだいた。3匹目すげえドリフトクラブ。元気。ちょっとごめん、目を隠せ。よし、はい、渓流のサワガニ食いバスいましたよ。で、小さいけどね、こんだけ今3匹目レンチャーしてくれるとね楽しいね。うわ綺麗。はい、ドリフトクラブ絶好調。はい、というわけでドリフトクラブ使ってみました。いやーねえ、サイズは小さいけどね、あ3匹ぐらい立て続けに反応してくれてね、こういうなんだろう、カニが流されてくるんじゃないかなみたいなところにねふわーっと流してみたらバッチリ効きました。で、タックルなんですけどこんな感じですね。グラビアスのこれハイギアモデルね。で、竿はねこれねアブの新しく出たベルサートっていうね竿の67ミディアムライトっていうね、まあミディアムライトなんだけど結構ねこのタフブランクスっていうのがパワーがあるんで、こういうねボリューミーなワームしっかりとフックセットすることができました。それでねちょうどいいマス張りがなくてねこんな感じね、これスピナベのトレーラーフックなんですけどフッ素加工でね、あちょうどこの懐も長くていいやと思ってね、それでこれをこんな感じでまあ線が入ってるんでセンターにこうピヨってかけてね、で、もうあとはもう投げて何もしないで本当ドリフトするだけ、ふわーっとドリフトさせたらこれがねいい感じでこうボワンボワンね動いていて、でバス見に来たら結構躊躇なく口の中入れてましたね。何匹かなんだろう食いつく瞬間見えたんですけども、ほっていう感じふわってね何の違和感もなくね、食いついてくれたんでこれは面白いルアーなんじゃないかなっていうところで、でこのミディアムライトパワーのねベルサートをなんだろうスッてね、食い込んでなんだろう竿先がしっかりと針先を乗っけてくれるっていうかね、ミディアムヘビーとかね好きな感じの強さの竿だとまあそれはそれでもね、安心感あるファイトとかできるんだと思うんだけど、ちょっとなんだろう微妙な繊細なところで竿先が気持ちよく入ってくれてそれでフックセットまで決まるっていうね、この感じのね曲がりというかまあチューブラブランクスなんですけども、まあワームの釣りなんでねソリッドティップなんかもねいいんじゃないかなとは思うんですけども、このなんだろう継ぎ物なしでスーッと入っていくこの調子とバットの硬さがね、ちょうどよくドリフトクラブを流したりするのに使えております。はい。